それは希望、人々を幸せにする存在。アグネオ！アンコール！アンコール！ありがとう、みんな。ありがとう。まだまだ、お楽しみはこれから。さあ、今夜は足がちぎれるまで踊るわよ。大丈夫だべか、アグネア。平気平気、鍛えてるから。私はスターになるんだから。おお、そうだそうだ。この村から未来のスターが出るべ。おお、みんな応援してるぞ。ありがとう。ま、今日はこの辺にすっか。もう足ガクガク出ねえか。またアグネアはスターになるため旅資金を貯めてんだ。こんなちっせえ酒場で踊ってくれてよ。さあ、おっちゃんたち、おひねりの準備はいいか？おうよ、持ってけ持ってけ。最高だったべ、アグネア。未来のスターに乾杯だべ。みんな、さあアグネア、遠慮なくもらっとけよ。アグネアの踊り見た次の日は不思議と調子がいいんだべ。だからこのくらいもらってもバチは当たらないべ。ありがとう。今日も綺麗だったべ、アグネア。次は友達も連れてくっから楽しみにしてるべ。本当に？私も楽しみ。みんな、ありがとう。お礼を言うのはこっちだべ。ありがとな、アグネア。明日も楽しみにしてるべ。うん。さーて、後片付けしないとね。いいから、疲れてるだろ。平気よ。さ、
さっさと済ませちゃいましょう。悪いな、後片付けまで。助かってるの私だし、ここで踊らせてもらってさ。なあアグネア、金貯まったんか？あと1000リーフ。それで目標の1万リーフになる。アグネアはガキン頃からずっと言ってたな。金貯まったら村出てスターになるんだってよ。うん。あ、何これ。喫火し千竜符。やるべ。どうしたんだべ、こったら大金。テンパって鉛が出ちまってるぞ。あ、スターになるため都会の言葉も覚えてんだべ。お前はすげえよ、小さな村で夢追いかけて。少しは応援させろ、俺からのおひねりだべ。ありがとうガス。目標達成だべ。明日の祭りが最後か、アグネアの踊り見れんの。楽しみにしててよね。今までで一番の舞台にするから。ああ、楽しみにしてんぞ。暗くなっちまった、気ぃつけて帰れよ。ただいま。アグネおかえり。今日も遅かったべな。ごめんごめん、ちゃちゃっとご飯作るわ。お金貯まったんだ。父さん、ご飯作ったから温かいうちに食べてね。うん。ねえ、約束覚えてる？踊りで1万リーフ貯めたら旅に出ていいって。貯まったの1万リーフ。私旅に出るわ、約束通り。勝手にしろ。み
んなを幸せにするようなスターになるから。母さんみたいに。覚悟はあるのか。うん、あるよ。母はスターだった。自ら歌を書き、大陸中を歌って旅する踊り子だ。父は衣装職人だった。母のドレスを仕立てたのが出会いらしい。父の作る衣装を着て、母は大陸中に歌声を響かせた。幼い私とパーラを連れながら、でもそんな日々は長くは続かなかった。母は誰かを幸せにするのに夢中で、自分の病気に気づけなかったんだ。しばらくして母は旅立った。私たちを残して。それから父はずっと反対してきたんだ。母と同じ道へ進もうとする私の夢を。母さん、大丈夫？アグネア。平気平気。私もスターになりたいから、母さんみたいに。あなたは何度転んでも諦めないのね。突き踏みは難しいステップなのよ。でも何事もなせばなるわ。アグネア、この髪飾りをあげる。これをつけると元気が湧くの。私のお守りよ。スターはね、希望なの。みんなを幸せにする存在なのよ。あなたならスターになれるわ、アグネア。おりゃれれれれれ。パーラ、起きなさい。な、何事だべ、アグネ。朝よ、朝ごはん。
早く来ないと冷めちゃうから。はい、起きる。なんだ、いつもの朝か。惜しいべな、アグネーのご飯も最後か。労せずしてうまい飯が出る暮らしだったのに。何言ってんの、明日からはあんたが作んなよ。ああ、アグネーは偉大だ。今分かったべ。遅いっての。で、今日はどうすんの？祭りの準備手伝うんでしょ。私は森さ、キイチゴ取りに行くべ。村名物のキイチゴパイは祭りに欠かせねえべ。私はガスたちと力仕事かな。アグネーは男2、3人分は働くからな。たく、男たちをまとめるのも大変よ。チッチッチ。アグネーには立派な桃が2つもあるべ。も、桃？ほれほれ、そのでっかく熟れたやつが。それ揺らしてお願いすりゃ男も女もイチコロだべよ。な、何言ってんだべパーラ。そったらもう揺らしてたらアホみたいだべっちゃ。男心が分かってないべな、アグネーは。桃は大きいもん勝ちだべ。ゴッソさん、行ってきます。ちょっと、も、桃か。お祭り会場に向かうわよ。飾り付けすっから人で集めてきてくんねえか。うん、任せてよね。踊るわよ。行きましょう。
早速連れてきてくれたべな。よし、どんどん連れてくるわよ。ご一緒に。行きましょう。アグネア、助かったべ。これくらいお安い御用よ。どいつもこいつも俺が言ってもなかなか言うこと聞いてくれねぐでな。アグネアに頼んで正解だったべ。アグネア、どうしたんだべ、そんなに慌てて。パーラ見なかったか。キイチゴ取りに行ったっきり森から帰らねえんだ。それだけじゃねえべ。森で見つかったんだ、ドゥオル・ドゥオルの足跡が。覚えてるべ、何年か前に村をズタボロにしたイノシシだ。あの時は確か村総出で追い払ったがよ。祭りの食い物嗅ぎつけてまた来たのかもな。私、行かなくちゃ。マジかよ。ガス、あんたも来てくれる？おうよ、任しとけってんだ。ありがとう、心強いわ。あともう一人でもいりゃもっと心強いけどな。しゃあない、桃を使うか。桃？私の番。よし、フィニッシュ。さあ、よし。おお、やっ、もう一丁。怪我ねえか、アグネア。踊りましょ。おお、で、もう一丁。踊る。よっ、おりゃ。行くよ。よっ。やっ。当たり前。フィニッシュ。もう一丁。行くよ。
つむじ風。よーし、びっくらこいた。踊るわよ。やっ、俺、おれ、やっ、もういっちょ。さあ、ゴー。で、踊るわよ。よし、よし。さすがだぞ。まかないなら任せろ。酒場天使、なめんなよ。怪我ねえか、アグネア。帰りてえ。俺。踊るわよ。おお。巻き割りなら任せろ。行くよ。クライマックスよ。この酒場天使、なめんなよ。
どこ行っちゃったのよ、パーラ。な、何この音。まさか。デュアルデュアル。興奮してる。きっと腹ペコなんだ。うわあ。ガス。ズラカルベ、アグネア。森の出口へ向かってる。祭りの匂いを嗅ぎつけて。このまま進めばお祭りの広場に出るわ。村のみんなは襲わせない。みんなの楽しみも守らなきゃ。アグネア、んなこと言ってる場合じゃ。しゃあない、やるしかないわね。それってもしかして。ガス、覚悟はいい。なせばなるわ。マジかよ。さあ行くわよ。ガス、行くよ。あたしの番。俺？こっ！行くよ！うっ！こっ！もう一丁！ガス、やるじゃない！お祭りのために！まか不思議の舞！俺？おお！おお！俺で大丈夫だ。いいか、あたしの番。え？俺？いや！行くよ。はい、ピッシュ。あたしの番。ちょっとだけよ。俺？おお！こっ！いいか、踊るわよ。よし！看板かけるべ。これで大丈夫だ。もう一丁。あたしの番。はい。なせばなる。まか不思議の舞。これで大丈夫だ。
私の番。やっべ、これで大丈夫だ。行くよ。はい。さあ。トリッシュ。俺。で、もう一丁。俺。これで大丈夫だ。踊るわよ。私の番。さあ、また不思議の舞。待ってた。やべえかもな。そんな。やっ。やべえかもな。かす。お祭りのために。行くよ。ちょっとだけよ。看板かけるべ。これで大丈夫だ。もう一丁。踊ってクライマックスよ。また不思議の舞。この私の番。やーよし、フィニッシュ。もう一丁。踊るわよ。これで大丈夫だ。いいか、あたしの番。よし、おりゃ。やっ、もう一丁。さあ、俺、これで大丈夫だ。行くよ。お腹が空いて気が立ってるのね。でもごめんなさい。どうしてもここを通すわけにはいかないの。後で木の実をあげるから、ちょっとだけおとなしくしてて。私の番。はい。そこに行け。さすがだべ。やっ、もう一丁。さあ、みんな一緒に。お祭りのために。ごめんね。よし。俺、これで大丈夫だ。行くよ。や、踊るわよ。よし。俺、おお、まきわになら任せろ。いくよ。やーっと、フィニッシュ。や、俺、で、
踊るわよ。いくよ。あたしの番。看板かけるべ。巻き割りなら任せろ。踊るわよ。怪我ねえか、アグネア。倒しちまった。すげえよ、アグネア。なせばなった。マジで。あんたのおかげよ、ガス。これで守れたかな、みんなの楽しみを。アグネア、でもパーラはどこに。あれ、アグネア。どうしたんだべ、すんごい音がしたけど。うわ、これアグネーがやったの。やっぱアグネーは村に収まる器じゃねえべ。パーラどこ行ってたんだ、心配して。イチゴがなくてさ、森の奥にね。ごめん。まあいいや、無事でよかった。さ、ともかく帰るわよ、お祭りが待ってる。でも、あぶね、お祭りで踊るんだべ。がどうだらけじゃん。それじゃあ、まあしゃあないっしょ。父さん、ただいま。ボロボロでねえか。いろいろあってね。でも私これでも踊るよ、みんな待ってるから。おう、ちょい待ち。え？暗くてよく見えない、なんだろう。父さん、なんか渡したいみたいだけど。ほら、ああいう人だから素直じゃないからさ。アグネーから言った方がいいんでない。そっか。
お前に会うよう仕立て直した。王さん。その服、きっとみんなのためにボロボロになったんだね。母さんそっくりだ。みんなを幸せにするのがスターだからね。行ってこい、アグネア。みんなが待ってるのに。うん、行ってきます。アグネア、待ってたぞ。アグネアの踊りがねえと始まんねえべ。ありがとう、みんな。みんなのために踊るわ。おはよう、パーラ。おはよう、アグネ。もう出る時間だべ。みんな、村の入り口で待ってるってさ。どうしても、アグネの門出を祝うって聞かねえんだべ。みんな、たまったお金で旅の支度も整えられたし。じゃ、行くね。アグネア、行っちまうのかよ。寂しくなんかねえべ。そうだべ、みんな。おお、アグネアにゃ、ただいっぱい笑顔にしてもらった。笑って送り出してやるべさ。
アグネア。スターになるまで帰ってくんなよ。絶対だぞ。またいつか踊らせてね、ガス。アグネ、言えんことは任しといて。大船に乗ったつもりで。頼んだわよ、バラ。私の歌を作るの。それで世界中のみんなを幸せにするんだ。うん、父さんもね。じゃあ行ってきます。ありがとう。